高さ足りたいんだけど。高さ足りてます？なんかめっちゃ顔写りが悪い。なんかカーテンどうしたらいいか、高さが足りなくて。なんかめっちゃブスなんだけど、どうしよう。お家です。三脚持ってくるの忘れちゃって、早くしゃべれそう。え、どうしよう。なんか高さ足りないね、やっぱ。どうしようかね。なんか高さが足りないもの今メイク道具をめっちゃね積み立ててやって。あ、いいんじゃない？あ、でも鏡、まあ、いっか、映ってるけど。マジさん、ありがとうございます。タカヤさん、ありがとうございます。キヨシさんもありがとうございます。そう、なんかね、明るいのよね。今ね、ここがいいと思って。で持とう、やっぱ自分で。自分で持ちまーす。持って、で15分ぐらい。高さが合わない。そう、なんか1回やりたかったんだけど、1回人がいて2階でやってって言われたので2階に来たんですけど、やっぱ置くものがない。そう、アングルが超難しい。こんな感じね。こんな感じ。そう、去年も着たやつ。髪はね、めっちゃ髪自分でやったんだけど、綺麗にできました。髪こんな見えるかな。そう、おでこあげました。うっほうほうさん、ありがとうございます。クリーニング屋さんもありがとうございます。わたぼうさんもありがとうございます。ひなっぴさんもありがとうございます。目が痛い。じゅんさん、ありがとうございます。えいじさん、ありがとうございます。 YSA さんもありがとうございます。マタボさんもありがとうございます。歌舞伎役者みたいだね。本当ありがとうございます褒め言葉なのか何なのかちょっと難しいラインでございます。手がやっぱ1回ですればよかった。1回でできなかったから2回に来た。初詣とかはこれから、え、そう、行こうかなと思ってるんですけど、そう、行かないと いけないことがあって、やんないといけないことがあって、そう、皆さんにまたなんか今度、あ、これねって分かると思うことだと思うんですけど、そう、そうなんですよ。今日めっちゃ寒い。本当？まだ今日に、そう、私以外ね、そう、誰もママとかも化粧とかしてなかったから、多分初詣行かないと思う。そう、うちの家族はね、お正月らしいことあんましないんですよ。なんか親戚で集まる、なんか親戚一同みんな集まるとかもなくて、集まったとしてもおばあちゃんと
おばさんたち家族と、だからママの家族、ママの方は集まるけど、パパの方とかはね、あんま集まんないです。そう、藤園家は全然なんか正月みたいな、正月みたいなことしないです。そう、お雑煮食べてくらいゆっくり過ごしてます。そう、のんびり家族です。でもさ、親戚の集まりとかない方がいいよね。だからね、結構個人的に集まりに行ってますよ。おじいちゃん家に挨拶しに行ったりとか、おばさんの家に挨拶しに行ったりとか、そういう感じでお正月は過ごしてます。だから誰かの家に集まるとかは全然ない。そうだけどね、年末にみんなでカニ食べに行って、その時に集まるくらいかな。そう、ゆっくりの方がいいよね。なんかさ、やっぱ人が多いとさ、とか特にさ、人のお家とかだとゆっくりしたくてもさ、なんか気分的にできないじゃないですか。エイジさん、ありがとうございます。お年玉大変だって。あ、確かにお年玉大変ですね。マジーさん、ありがとうございます。気使って疲れちゃう。そうだよね。なんかさ、昨日来たんですけど、ママのお友達みたいな人の家族か。そん時もなんかね、すぐ眠くなりました。気使って。そう、なんかさ、食べたいのもさ、こうさ、取れないかったりするじゃん。だから結構気使うよね 気使います。赤ちゃん大きくなってた。めっちゃ大きくなってました。4歳って言ってたかな。3歳だっけ、4歳だっけ、5歳だっけ、4歳とか言ってたかな、忘れちゃったんだけど。なんか前見た時は、まあ、全然歩けてなかった。歩けるどころか喋りもできない、ハイハイもできないで、ずっと抱っこの状態で止まってたから、めっちゃ大きくなってました。そう、吉本レッツさん、ありがとうございます。クリーニング屋さんもありがとうございます。皆さんも今日何をして過ごしてるんでしょうか。何してるんでしょうか、みんなは。寝正月。そう、私もね、本当はね、寝正月しようと思ってたんだけどね。そう、お正月はね、あ、そう、髪めっちゃ綺麗じゃない？見えてるのかな？見えてるかな？初詣、いいな、初詣。でも絶対寒いよね。そう、絶対寒い。でもさ、写真撮りに行かないといけないじゃん。SNS 用に。SNS 用に写真撮んないといけないっていうのがあって。そう、だから、行かないとなぁと思いつつ、寒いだろうなぁと思いながら、綺麗に言ってもらったね。あ、これ自分なんですよ。そう、なんかね、家にピンがなくてさ、ここの時はママに、あ、ママがピンあったよって言ったから、一回ほどいてもらってピンやってもらったんだけど、ここら辺とかは全部自分。そんな髪型にしたら寝れない。そうなんだよ。レイチも今年はいよいよ JD アイドルデビューですね 大学生じゃないんだよね。まだ一応高校2年生なんですよ。次で高3です。そう。でもよく言われる、なんかね、23歳ですか？とかね、言われます。私服の時。23歳ですか？っていうか、23歳みたいです。23歳みたいです。てか、あ、23歳かと思いましたとか、20歳以上かと思いましたって言われますよく。そう、そう、めっちゃ上に見られる。なんでだろうね。顔かな、顔と服装が多分。そう、22歳とか。でも大体23歳とかに間違われます。そう、だ、多分そうなんだろうなと思って。なんか私のことを知らずに、年齢とかも知らない人とかは、22歳ですかとか、23歳ですかとか。そう、見た目めっちゃ鼻水出る、ごめんなさい。
そう、まだね、高校2年生で、次が高3になるのかな、高3になるのかなって自分だけど、高3になります。4月で高3、もう怖すぎ、高3は怖すぎ。大学に入学したいですか。そう、将来のことをさ考えたら大学入学、大学行った方がいいのかなと思ってるんですけど、でもね、アイドルとなんか大学生で絶対に両立できないから、なんかね、大学行ってるメンバーさんとかの話聞いてたら、ああ絶対に両立から無理だとか、なんかメンバーさんがもう両立は絶対無理だよって言ってたりするから、大学に行くならって感じですかね。そう、きよしさんありがとうございます。大変そう。絶対大変だよ。もうだ、高校で大変だもんね。高校の時点で大変だから、多分もう大学とか行ったら多分本当にどっちかにしないといけなくなっちゃいます。マジさんありがとうございます。昨日の見ました、カウントダウン TV AKB。 私見れなかったんだよね、カウントダウン。そう、カウントダウン、そう、鼻水取りたいの。でもね、ここの部屋にないんだよね、ティッシュが。そう、でもね、もうそろそろ終わるので待っててくださいじゃあ我慢します。そうだよね、すすってるの嫌だよね。私も嫌だ、すすりながら。進路はいつも大変。そうだよね、自然光で撮って。何言うんですか。なんかないかな、ティッシュとかないんだよね。ない、自然光。そうだから自然光だよ。そう、でももうね、もうそろそろ終わります。あと3分くらいで。そう、トイレしたいねのさんありがとうございます。高そうな着物だね。多分高くないと思います。ティッシュ持ってきてくれたけどね、ここで噛めないんだよね。ここで噛んだら噛む、なんて、ここで噛んだら言われちゃうよここで噛んだらさ、絶対ママじゃない、おばあちゃん。15分経った。そう、なんかね、前なんだっけ、くしゃみとかでまとめられてて、そう、くしゃみとか、あとね、咳とかでもめっちゃまとめられてて、多分鼻水噛んだら言われちゃうから噛めないです。高谷さんありがとうございます。そう、まとめられてました。なんか切り取られてました。そう、なんかさ、私結構ホコリアレルギーがすごいのね。ホコリアレルギーっていうか、なんかホコリを触ったりとか、ホコリがある場所にいたらめっちゃ鼻水出るの。そう、さっきのホコリ触っちゃって、なんかホコリ触ったの、手で、手でっていうか、なんか遠くのものを取ろうと思って、そこにホコリがあって、なんか下の地面のめっちゃ端っこ、それもなんか棚とかが置いてある隙間のとこだったからさ、ホコリが溜まってたわけよ、溜まってて、あったのね。でもそれをさあ、ピッてピン取って、で頭にやって、そのままだから鼻水がすごくて、今そう、鼻水がすごいんですよ。クラッカーの時の顔もまとめあった。そうなの、もう何でもまとめられるからさ、何もできない。そう、じゃあまあ今日はこんな感じで、明けましておめでとうございます、今年もよろしくお願いしますっていう配信でした。じゃあ13位ヌノさんありがとうございます。12位 YSA さんありがとうございます。
11位まぼろしさんありがとうございます。10位きよしさんありがとうございます。9位はえいじさんありがとうございます。8位はまじさんありがとうございます。7位はじゅんさんありがとうございます。6位はぶけにゃんさんありがとうございます。5位はうほうほほさんありがとうございます。4位マックスさんありがとうございます。3位はわたぼうさんありがとうございます。2位はクリーニング屋さんありがとうございます。1位は科学大佐さんです。ありがとうございます。じゃあ皆さんどうぞ今年もよろしくお願いします。はい、あ、充電が。じゃあそれでは良いお正月をお過ごしくださいませ。じゃあありがとうございました。バイバーイ。